ありがとうございます。ただいまご紹介いただきましたKAMONと申します。涼しくなってまいりましたが、ここでもう一度今日のお祭りの熱気を手拍子に乗せて皆様と共有したいと思います。この水湯という演舞を通してあなたとKAMONで最後までお祭りを楽しみ尽くしましょう。温かいご声援どうぞよろしくお願いいたします。それではさあちょいとお声がかかりますればKAMONの踊りをさあごろうじろ。1、2で3、4、ここれぞKAMONのはっ温かいご声援ありがとうございました。